さあ皆さん、青年学院行ってみたいと思います。元泉講師が分かりやすく説明しますからね。さあ今日の全体像はこちら。空所持問題全部で12問あるんですが、まあさすがにちょっとこれ全部やってるとですね、視聴時間が長くなって皆さんご覧いただけないので、最初の6問行ってみたいと思います。ここまでいけばどれぐらいのレベルが問われているのか、どんな知識が必要なのか、そのあたりが理解できるかと思いますので頑張っていきましょう。さあ皆さん、まず説明の指示の一読をお願いします。では皆さん、第一段落ですね。まずは空所 A で、選択肢はこちらでございますので検討をお願いします。さあ皆さん、まず空所の左側 that、 接続詞もしくは関係代名詞がいますよね。ということは皆さん、その前後に動詞が2つ必要ですよね。で皆さん、ざっとの左側遡っていただきますと、ここにまず1つ目の動詞ということで、皆さん空所 A のところに動詞が必要ですよね。ですから空所 A に動詞を入れていただきますと、トータル2つで、間に接続詞ないしは関係詞1つ、これは皆さん文法上問題がなくなりますよね。でもちろんこのタイミングで選択肢見ていただいているかと思いますが、時制でいけそうですね。もちろんここに were という過去時制を示すサインがございますので、もちろん created 動詞であり、なおかつ過去時制ですね。ですから正解は2番ということでよろしいかと思います。それでは続いて空所 B でございます。検討をお願いします。皆さん、これは空所の左側 reasons、 理由でございますが、これにつながる表現と言われたら前置詞の for ですよね。皆さん、理由につながる前置詞は for、 これはご存知の方多いかと思います。ですので一発で1番が正解ということでよろしいかと思います。さあ皆さん、続いて第2段落でございます。まずは空所 C ですね。検討をお願いします。さあ皆さん、これ選択肢眺めていただきますと、関係代名詞と関係副詞が並んでますよね。でそういう場合、皆さん空所の右側が完全か不完全か、つまり文型が完結しているか、もしくは何かが欠けているか、まずそこから検討でよろしいですよね。そして皆さん、空所 C の右側ミュージアムということですから主語、そしてクラクワイヤー、もちろん獲得する、ですから自動詞か他動詞かと言われたら、獲得したよー、何をーということですので他動詞で、後ろに目的語があるかどうかということですが、 something 名詞がおりますので、目的語存在していると考えられますよね。ですから SVO ということで第三文型完結、つまり完全な文になっておりますので、そういう場合は関係副詞を選べばよろしかったですね。ですから選択肢の中で関係代名詞の1番と3番、それをまず削りますね。であとは皆さん2番か4番かということですが、皆さん品詞が違ってましたよね。もちろん今からお話しする内容をご存じない方は、後でホワイトボードにまとめますので聞いておくだけで大丈夫です。まずは2番の however、 こちらは副詞で、4番 how は名詞。じゃあ今回空所 C には品詞的に名詞になるのか副詞になるのか、そのヒントは空所の左側の ask、 これも皆さん自動詞他動詞大丈夫ですね。質問したよー、何をーということですので他動詞、ですから空所 C から右側は目的語、つまり名詞ですよね。ですから空所のところには名詞として働いているものを選ぶ、ですから先ほどコメントしましたが、 How は名詞として働くんですよね。ですから2番の However 副詞でございますので×よって正解は4番ということでよろしいかと思います。さあ続いて空所 D の検討をお願いします。で皆さん、これ空所の左側見ていただけますと B 動詞ございますので、空所に入る品詞が決まりますよね。そうです、形容詞ですよね。で選択肢眺めていただいても全て形容詞統一されておりますので、文法的には今のところ問題なし、まあ、もちろんここから意味を考えて選んでいただいてもよろしいですが、文法的にダメな理由というのがはっきり分かっておりますので、それをコメントしていきますね。まずは1番ユニークをすっ飛ばして2番 only、 皆さん only は後ろ名詞を伴いますよね。例えば the only reason、そうです。後ろの名詞にかかっていくんですね。で、そういう働きをするはずなんですが、空所 D のところですね。
右側にはコンマがあるだけでございますので、かかっていく相手がおりませんね。そして同じような働きをするのはこの4番の soul、まあ、唯一のという意味の形容詞でいいんですが、 the sole purpose。 やっぱり皆さんこれも右側の purpose という名詞にかかってますよね。もっと言うと名詞にかけなくちゃいけないと。ですが今回は空詞の右側コンマだけでございますので、 soul も×で、皆さん名詞を修飾しなくていいものが1番と3番、これは文法的に OK でございます。タビさん、選択肢の3番 alone、 意味でわかるかと思いますが、 alone は一人ですよね。そうです、人間の話をしているんですよね。ですが皆さん、これ空詞 D の左側の主語確認していただきますと works of art。 そうです、人じゃないですね。ですからそういう状況の中で alone は使えませんので、選択肢の一番ユニーク、独特のということですね。ですから文法的にも意味的にも問題ないので、正解は1番ということでよろしいかと思います。では皆さん、次の段落でございます。まずは空詞 E ですね、検討をお願いします。まずは皆さん、空詞の右側 R という動詞と Hence という動詞、つまりこの文章の中に動詞が2つありますよね。で、当然動詞と動詞をつなぐものは接続詞ですので、この空詞の中には接続詞が必要と。で、まず選択肢の中で接続詞じゃないものと言われたら2番ですよね。皆さん、一番最後に ly ついておりますから副詞。そして次にダメなのが選択肢の1番の bad ですね。皆さん、これは空詞の右側の sv とさらに後ろの sv、それを接続詞でつなぐんですが、bad は少なくとも右側と左側、つまり空詞 E の左側の SV ですね。その左側の SV と右側の SV をつなぐ働きでございます。ですが今回は空詞 E の左側に文章ないですからね。ですから今回 bad はダメですね。で、一方選択肢の3番と4番は直後の SV とさらに後ろの SV、これをつなぐ働きございますので、今のところ OK。つまり文法的には OK ですので、あとは意味内容で判断したかと思います。で、皆さん、おそらくヒントにしたのはこのモダンですよね。現代、つまり現在の話でございます。で、後半は long history ということですから、長い歴史、つまり過去ですよね。ですから、現在と過去、反対の関係、対比の関係ですよね。で、その関係を成立させることができるのは Alls or、 うにゃうにゃだが、まあ、もちろん Unless はもしうにゃうにゃないならということですが、今回は現在と過去の対比でございますので、4番が正解ということでよろしいかと思います。では皆さん、続いて空詞 F の検討をお願いします。さあ皆さん、これどの選択肢を選んでいただいても名詞になっておりますので、意味で判断したかと思います。で、選択肢の1番コンセプトですから、概念とか考えで、2番は修正で、3番は時間軸、4番は治療ですよね。で、どれがいいのかなとまあ思うんですが、この空欄 F の直前の文章にヒントが転がってますよね。つまり正解となっている選択肢の言い換えになっている表現がありますよね。もちろんこちら idea、 考えですから、考えと言い換え可能な選択肢、もちろんコンセプトですよね。ですからコンセプト、考えとか概念としての絵文字、もちろん意味的にも問題ございませんので、正解は1番ということでよろしいかと思います。すみません、お疲れ様でございました。先ほど出てきた情報の中で次につながる情報ですね、まとめていきたいと思います。まずは How と However。 皆さん、先ほど名詞なのか副詞なのかというお話をいたしましたが、どうやって判断してるんですかということですが、こちら例文書きましたが、文型を判断してるんですね。じゃあ皆さん、カッコ1番の例文ご覧くださいね。 She remember ということですから SV。 例えば皆さん、 remember が自動詞なのか他動詞なのか覚えてるよ、何をということですので、他動詞ということは後ろは目的語。もちろん目的語ということは品詞で言うと名詞のことですね。ですから皆さん、見ての通り、この how から右側は名詞として存在していると。ですから how と言われたら、まずは名詞である、
そういうふうに皆さん一瞬で言えるようにしてほしいですね。一方、括弧2番の however。ではこれも文型を確認しますね。まずは出だしは you can do。で、do という動詞ですが、自動詞か他動詞か。したよー。何よー。ということですので、他動詞。ということで、皆さん、後ろの it は目的語ですよね。で、皆さん、これで SVO、第三文型で文型が完結。ということは、however の右側は文型に関係がないので、そういったところを M。つまり、修飾語と呼びましたね。じゃあ、トミさん、M と言われたら、品詞は副詞ということで、よろしかったかと思います。ですから、そういうふうに判断すると、ああ、副詞だな、ということがわかりますので、however は副詞。ですので、how も however も確かに意味も大切なんですが、何詞なのかというところもやっぱり間接的に問われますからね。念のため言えるようにしておいた方が安心です。そしてその下、形容詞の2用法。まずは括弧1番、only。で、皆さん、形容詞の only どうやって使ってるかなって皆さん、今までのことを振り返っていただけますと、こういう例文でわかりそうですね。only reason ということですから、皆さん、名詞にかけて使ってきましたよね。こちらでございます。そして括弧2番、so。ま、オンリーほど見かけることは多くないかと思いますが、the sole purpose。唯一の目的。まあ、確かに名詞にかかってますよね。ですから、名詞にかける。そして、カッコ3番、alone はですね、1に注意してくださいね。で、これ、alone は左側、右側、かかってく名詞がおりませんよね。ですが、alone の左側、he was ということで、sv。で、B 動詞の右側、alone ですから、保護ですよね。ですから、保護の位置において使ってますよね。ですから、形容詞と言われたら、名詞にかけるのか、保護の位置に置くのか。そこを皆さん意識できるようにメモっておきますね。さあ皆さん、一旦まとめが終了になりました。まあもちろんこの後も情報を続くんですが、一旦復習しやすいような画面に書き換えますね。さあ皆さん、復習しやすいように書き換えました。このタイミングでスクリーンショットする方は、どうぞ。で、その後皆さん、画面の右側ですね。皆さんの指などで隠していただいて、で、丸1番から丸5番。そこに入れるべき表現が、スラスラ言えるかどうか。そこを頑張って、スラスラ言えるようにしていただきたいと思います。スクリーンショットはそういうために使ってくださいね。では、次の画面に行きまーす。さあ皆さん、最後はこちら。文頭バットの注意点。で、皆さん、カッコ1番ご覧くださいね。バットの後ろに SV。そして、さらに SV。で、こういう使い方はできないんですね。ですから、もし置くとすれば、バットの左側に SV。そして、バットの右側に SV。ですから、左側と右側が反対ですと。そういう感じで使っていただけると OK です。ということで、画面を変えますね。さあ、皆さん、復習しやすいように画面を書き換えました。このタイミングでスクリーンショットする方は、どうぞ。で、皆さん、先ほどもお伝えしましたが、こんな感じですよね。画面の右側を指などで隠していただいて、小テスト、確認テスト代わりに使っていただけますと、よろしいかと思います。ということで、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。